は賢くも大元帥陛下の森林を仰ぎ立て祭り、1月8日球場前広場においていと厳かに執り行われました。武勲輝く軍旗を先頭に皇軍の精鋭は陛下のご馬前に堂々の分列行進を行う。一決戦いよいよ気球を告げるとき、防衛の参加諸部隊は戦闘帽鉄兜姿も凛々しく、将兵の士気ますます古い、ただただ一矢方向、米英撃滅を固く誓い立てまつったのであります。